長らくお待たせしているオーストラリア Vlog です。イベントなどが重なってしまってなかなか編集をね進められませんでした。今回の Vlog ではロードトリップに出発した前の週の様子を収めています。バイロンベイ、カフェ、サーフィンと内容盛りだくさんになっているので最後までお楽しみください。どうですか？美味しい。ベアフットにベアフット。ベアフットカフェって書いてあるじゃん。うん、高校生じゃない。私ぐらいの時に、あ、違うな。2回目帰ってきた時のオーストラリア滞在で俺ブログ始めたの。うん、そのタイトルベアフット。ここから来ました。ここから来ました。おはようございます。おはようございます。今日はどこ行くんですか？バイロンベイに初めて行ってきます。やっと楽しみ。こんな感じでどんなところかわかんないからちょっと服装も迷ったけど、でもカフェがいっぱいあるしビーチに近いからワンピースで、ちょっと寒いからジャケット羽織って、はい、なんかサーフィンもできるって言ってたから、うん、楽しみ。行きましょう。一番快晴じゃない今日が。確かに4日目です。どうやってバイロン行くの？バイロンは今住んでるの中華ってところで、空港のそばね、うん、から、まあ、ゴールドコーストハイウェイっていうのがあのいつも撮ってるメインの通りなんだけど、うん、それは乗らずにこのモーターウェイ、日本で高速道路に今乗って、うん、バイロンベイの方まで行きます。約1時間ぐらいかな。今ニューサスウェルズです。これによってサマータイムっていうのが発動して10月1日か2日ぐらいからオーストラリアでは時差が1時間になります。ニューサースウェールズと QLD の時差が1時間。1時間もなんだね。そうだから今 QLD は8時13分だけどニューサースウェールズはもう9時13分みたいな。結構バイロンベイに行く道いきなり今まで見た景色と違う感じになんかすごいいきなり田舎になるから、それも見てね。よかった、はい、では張り切っていきましょう。張り切っていきましょう。はい、到着しました。最初に行くのはどこですか？カフェです。なんかバイロンのなんかメンズっぽい感じのカフェで、うん、ポストカードバイロンっていうか、うん、あ、ポストカードほら、ちょっとこれかな、うん、ここにちょっとコーヒーをゲットしに行きます。ポストカードカフェはバイロンの郊外の静かなエリアにお店を構えています。程よく洗礼されている内装でメンズライクな感じですが、女の子のお客さんも多かったですね。おしゃれなところでしたね。コーヒーも美味しくてアパレルもあるので横乗り好きな人は要チェックです。若い子だけじゃなくてさ、うん、そんなおばあちゃんおじいちゃんもいるんだ。うん、若い子逆にいないね今は。やっぱコミュニティになってるカフェが、うん、すごいさ、カラフルじゃない？いろいろと。こうやってこっち見て、この看板。かわいい。コーヒーショップ買えらんで。え？かわいくない？うん。めっちゃありそうだね。うん。ライフラインっぽいね。うん。探さなきゃないみたいな。うん。あら、なんかゲットしてますね。日本で着れそうな。可愛くない？うん、袖もついて。冬用。でもこれ8ドルだよ。800円です。最高。ちゃんといつも塗ってるよね。うん。日焼けは絶対にしたくない。海入るけど。サーフィンが一番焼けるからね。うん。
のサンベリーっていう大工のなんだけど日焼け止め、うん、塗ってるんです。オーガニックサンスクリーンだからサンゴにあれ海に優しいんだよね。コーラルフリー、コーラルフリーです。すごいね。サーフィンはどうでしたか？めちゃくちゃいい波だった。なんか人生で一番いい波ぐらいのいい波だった。寒すぎたけど。本当に。でも一本あのレギュラーはめっちゃいい波だったね。ねえ、めちゃくちゃいい波。超ロングライドしたから、うん、もう満足。本当に。最高だ感じ？最高だった。水着です。こんなレトロなのある？え、形がめっちゃね、レトロ、レトロ、こう首でこうやる。おもうひな子のサイズだったから良かったね。これは買っちゃおう。最高ですか？しかもさ、あのなんだっけ、店員のさ、人がさ、あの彼氏フォトグラフとかやってんの、ビデオやってんのって言うから、やってるよ、クールだねって、ひな子もやってんのって言って、でやってるよって言ったら、フォローさせてって、フォローしてくれば、からちょっとチェックしたい。運がいいのか悪いのか、スウェルを連れてきた低気圧によって、天気が悪い日が多かった前半のオーストラリア。雨風が強く波が良くない日は基本的にカフェ巡りばっかしてました。もちろんサーフィンも。水曜日の夜はマイアミにあるマイアミマーケットに遊びに行きました。こういう雰囲気のマーケットってザ・オーストラリアって感じですよね。以前住んでいた頃とはちょっと変わっていて、古着のフリマも行われていたりと、より若者テイストになっていた気がしました。おしゃれすぎなバーカウンターもあって、ローカルビールも飲めるのでビール好きにはたまりません。晴れ間を狙ってニンビンの方にも遊びに行ってきました。ここはなんというか昔から変わらず相変わらずな雰囲気でした。買っちゃった。逆にひなこと一緒のポーツリー、ポーツリーサンチャラって言ってポートリーフォーダートワーメントっていうところのマグカップ。でもちゃんとこのタンブラー、一応でもこっち多いね、こういうのが流行ってんだと。すごい可愛い。ちょうど本当山と山の間にあるちっちゃい村がニンビン。
ってる人は知ってるね。ゴールドコーストが1時間半ぐらいかな、結構遠いんだけど、山の中で来る道中はね、綺麗だよね。すごく綺麗だった。まあ一瞬で見終わっちゃいました。どんなとこなの、ここ。ヒッピーの発祥っていうか、ヒッピー文、ヒッピーが最初に、多分最初っていうか、ヒッピーの街です。オーストラリアで一番有名なリアルヒッピー、しかもリアルだね、ここはね。だからヒッピーっていうか、ホームレスっていうかその境界線のあれだよね、すごい不思議な感じじゃない、ね、かなりね。来ないとね、分かんないけど。That's a fava bean dip, beetroot salad and marinated olives. Okay. So, 来たね、いきなり。あんま聞いてなかったけど、なんだか分かんない。分かんなかった。美味しい。魚かと思ったらしい。ギリシャ料理ってこんななんだ。ねえ。ここに来て、音楽がいいね。フィッシュフライ、学生の頃のおやつです。はい、ということでオーストラリア Vlog 第2弾、こんな感じです。波がないって言っても探せばどこかしらにあるオーストラリア。雨でも楽しめるほどカフェが本当に盛んなオーストラリア。自分の理想とするライフスタイルがやっぱりここにはあるんだなと改めて思いましたね。なんていうか、街の至る所にある色であったり、使ってる食材であったり、全てが自分たちの感性を刺激してくれるので、毎日朝から晩まで動きまくって、その感性を存分に取り込んでいました。そんな動きの中でも毎日しっかり2ラウンド海に入っていたので、幸せでしたね。オーストラリアゴールドコースト、サーファーには本当に天国、そんな場所だと思います。さて、次回はいよいよロードトリップの Vlog となります。ニューサウスウェールズの方へ約1週間の旅、スコッツエッドまで行ってきました。ほぼ毎日煮込みチキンだった夜ご飯も収録しています。いい波、そしていい景色にたくさん出会えた旅になっているので、皆様お楽しみに。